ランディお様のウィキペディアの時間です。はい、イエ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 イ。ランディさんはお仕事でちょっと遅れてますね。で、伊藤さんはなんかしばらくお仕事忙しいみたいで来られてないんですけど、まあ今日はランディさん来るまで2人でお話ししていこうと思います。そうですね、まあそんな感じでいきましょうか。はい、お願いします。じゃあニコナイツ、私新しいとこで働き始めたんで、その話をちょっとしたいと思います。はい、新宿の思い出の抜け道っていう風林会館とルノアのちょうど間、ダリカレーか、ダリカレーって言ったら分かりやすいですかね、はいはいはい、カレー屋さんですね。はい、ダリカレーの隣の思い出の抜け道っていう通りがあるところなんですけど、そこにバーリマンっていうところがありまして、そこで爬虫類の、あ、来た、爬虫類がいるバーで働き始めました。そうなの。そうです、みたいですね。爬虫類バーで、そうです。いえ、あれ片目取れてるやん。イエーイイエーイイエーイ、行きましょう。なるほどね、バーで。女装バーはやめました。あ、そうなんですね。やめました。やめたの。やめました、やめました。あ、これいいな。似合う。いいですね。むしろこの片目外した方がいい感じですよね、うん、これ、うん。そういう仕様なんじゃないですかね。ぴったりやん、これ。金だし。それだけ似合う人いないわ。うん、違和感ないですね。ね、これ外した方がいいんじゃないかな、これ。うん、ニコナイツってやった？やりました。もう一回やりました。あれ、いや。あ、いいね、これ。あ、ほんと。ピアスに当たらないですか？当たるね、ちょいちょい。ちょいちょい当たる。あ、これいいわ。これはもういよいよ、ほんと、やばいね。やばい。うん。まあ、いよいよとかもうすでにないけどね。これいいね。外したら変。かつけてた方がいい。なんで外したら変なの。つけてるわけないでしょ。ね、今更もうね、何がどうとかないんだけどね。ちょっと外してみようか。じゃあ外れるんですね。あ、そっちの方がいい。いいですよ。何が演技がいい。何がなんだか分かんないよ、ね。ホストピアスが同化してる。まあまあ、うん、あ、これで店戻ろうかな。借りパク。いやいや、返すし。返すね。とりあえずね。とりあえずお借りして。とりあえずお借りしてね。いいかもしれない。ね、いやさっきもね。はいはい。そのこれはあんま言うとさっきの出来事だから、たまにこうここで言ったことを見られてる時があって。あ、そうですか。うん、めちゃくちゃ言う、めちゃくちゃっていうか、はいはいはい、不平不満を言った時に、ね、見られてる時が、うん、本人というかね、近い人というか、うん、言ったでしょみたいな。私のことでしょみたいな言われる時があって。あんまキンキンのことを言いたくないんだけどもね。はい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 。なんかね、やっぱそのさあ、いや、まあ見てはないと思うけど、はい、なんか例えばすげえタトゥーしてる人がいて、はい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 、ねえ、はい、いやピアスすごいね、ピアスに比べたらもうタトゥーなんてピアスの方が絶対痛いよ、はい、よく、ね、おっしゃるやつですね。そのいや、タトゥーの方が痛いですよ、待ちというかさ。まあまあそうですね。もう待っとるやん。ああ。ねえ。やったらその現場にいたでしょ。はい。さっき。はい。いやー、すごいな。いや、タトゥーなんかに比べたら、
いやタトゥーはね、いやもう結局もうその話に持ってきたがってるじゃんってね。もう、まあ、意地でも持ってかなかったけど、うん、でも眠かったから、うん、まあそれにランディさんね入れ墨やってないから分かんないですし、眠くなかったらもうそう振らざるを得ないというか、いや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 、このもうこのやり取り自体もうどうでもいいやり取り、どっちが痛いとかのその争い自体が本当もうどうでもいいんだけど、はいはいはい、うん、ねえその痛いのもう痛いですよ待ちというか、いや痛い、いや痛いでしょタトゥーの方が、いやいやいやピアスの方が、もう このやり取り自体がもうバカらしすぎるというか、何競いなのという、まあ、僕らも痛いの好きでやってるわけじゃないですからね、うん、別に、うん、なんかもうそのいやまあ場所によるけどねタトゥーはみたいな、結局もうそっちの話にもう持ってきたがるというか、まあお話ししてほしいんじゃないですか、そういう、いやだからそう、そういうことで結局もう自分の話をしたいがためにね、なんかピアスすごいですね、変なふりをするのはね、うん、誰だってことですね、すごいですね、アミさんはタトゥー入ってるの聞きますか、落書きしか入ってないですね、うん、私はタトゥー入れない、あ、入れるんであればスキンヘッドで頭皮に入れたいっていうぐらいの願望ありますけど、今のところは落書きしかないですね、はい、温泉とかプールとか好きなんでね、日本に住んでる限りは、そうだよね、日本に住んでる限りはそういう、皆さん行くんで僕は行けないんで寂しいですけどね、やっぱスパ行きたいからね、そうスパ行きたい、つながってるか、空気は入れてないでしょ、温泉入れないの悲しいですからね、まあね、そうね、タトゥー話待ちというか、もうもうね、よくそんだけタトゥー入れてる人がタトゥーの話今更するなというか、うん、僕らだってピアスの話なんかしないですもんね、飽きてしょうがないからもう違う話もしようよってすげえ思うんだよね、もう入れた由来はみたいな、もう初心者みたいなこと、うん、ね、普通の人が聞いてくるのはしょうがないんだけど、それはもう興味津々だから、いやあんたもうめちゃめちゃもうなんかやっとるやん、もういいでしょこの話っていう、めんどくさだから、だってランディさんと僕ピアスの話なんかしないですもんね、うん、うん、もう、別にああなんか似てるね一緒だねとか、ここってどうなんだろうみたいな話とかぐらいしかしないんですかね、なんかね、振られ待ちというか共感待ち、その由来、まあその人がたまたまロックな人だったから、まあそうですね、そうですね、なんかロックつながりが欲しかったんだろうね、うん、音楽が好きな方ですね、そう、今日もね、もう花見で、はいはい、無理やりその、なんかね、スピーカーをさ、持ってたんだけど、俺がたまたま、はいはいはい、そのスピーカーで何が似合う、何が似合うって何が似合う、そう、あ、ランディはこれだ、みたいな、あ、音楽ですか、なんだっけな、うん、じゃあセレクトみたいな、うん、ゴアトランス、あ、それかな、ゴアトランス、うわ、似合う、みたいな、もう、その、なんで音原みたいな音原ね、音原だよ本当に、でそれもう俺の下げてるスピーカーから流れてるから、そいつが選んでるけども、うん、もうあたかも俺がそれでなんかノリノリできたみたいになるよ、こっぱずかしいからやめてくれよと思うね、もうそんなさスピーカーこう担いでノリノリで参加してくるやつほどバカなやついねえなと思ってるから、うん、あれバカじゃん、まあ、そうですね、スピーカー抱えてくるやつバカの極みでしょ、うるせえ、本当にそれをやらされたからさうるせえ遠隔操作で、はいはいはい、うん、だから本当飛びっこで操作されてる女みたいな感じになってさ、向こうで操作されて俺が恥ずかしい思いせんで、恥ずかしい、うん、まあ、ちょうどスピーカー股間に下がらなかったからでもね、俺もちょっと恥ずかしいからモジモジしながら、もじもじね、まさにほんとね飛びっこやられてる気分だった
で向こうは気持ちいいけどこっちは気持ちよくはないですからね。向こうは合ってるみたいなさ、ね、ってもう音払わんほんとやめてほしいよね。強固ですね。いやカラオケハラスメントもあるじゃん。まあまあそうですね。自分が歌いたいがためにちょっと歌いなよみたいな、歌いなよ。いやお前が歌いたいんでしょうか、分かったから、うん、もうお前歌えよ、うんうんうん、巻き込まなくていいからみたいな、はいはいはい、うん、巻き込まれたことありますね。ねえ、からはらというか、からはらね。そう、自分が歌いたいがためになんか周りを一回カラオケの雰囲気にするみたいな、それでなんか自分発信、自分が歌いたがってると思われたくないみたいなさ、カラオケの一回雰囲気にしてじゃあ歌おうかなみたいな、結局自分が歌いたいだけなんだけどね。巻き込まれやすいっすよ。カラハラって言います、ね、いろんな今日はヨヨコですか。今日はなんだろう、ボタンだかな、ボタンだか、なんとか公園、そうなんですね。私は中央公園行ってた。あ、中央公園、うん、新宿の、うん、そうまあどこ行ってももう皆さんまだお花見なんかしてるんですか。もう花なんてないんだけど、人はいる。へえーうん、花見の名残というか、まあ結局はね、今年花見したしないの話だから、花なんて別になくても、ね、まあまあまあそうっすね、うん、なくてもいいわけで。先週もなんかどっか行ってませんでした。先週代々木公園かどっか。あ、もうあれ今何日よよ、あ、いや、今週っていうか、この週はもう、あ、この週花見三昧。うん、ああ、そうですか。うん、今日もその、二つ被ってたんだけど、結局やっぱ一つ行くと、私もそうでした、二、ね、つ被ってました。もう一つは行けないよね。そう、結局もうここでいいやって、ね、なっちゃうね。抜けづらいしね、なかなか。あ、そうですね。はいはいはい。そういう音ハラもあったくし、うんね、カラオケのハラスメントが一番腹立つよ、ね、歌いたくないのに歌わせられるみたいな、自分が歌いたいだけなんだけどね、花見ですよ、本当ね。ここに住む花見シーズンだからね、めちゃめちゃ花見は。これからはバーベキューどんどんガンガンやってみますか。じゃあこれからはシーズン的に。いや、だって4月でしょ。次何ですか。じゃあいや、何ですかって、もうそんな花見をずっと主催してたわけじゃないんですよ、うん、うん。まあみんなやるから、ここ顔出して、ここ顔出して、まあで、ね、まあもうしばらくそういうのはないんだから、花見終わったらね、バーベキューとかは結構そんな8月9月という長いスパンだから、うん、そんな被ることはないでしょう、うん、だからあとはもう花火だよね、うん、花火もね、行く意味あるかなっていうのはありますよ。いやね、去年しんどかったですね。もうめちゃめちゃ長かったし、並ぶのもね。去年も人をごった返して大変だったじゃないですか。どこ行ったの。赤羽の帰りでしょ。なんかバーベキューの帰りそのまま行ってとかで、終電なくてとか言って、なんか居酒屋でとかって。そう、何の花火。いや、何でしたっけあれ。なんか行きましたよね。私は行ってないんだけど、ね、どこだっけな。赤羽で帰ったの。結構大きい花火大会。そう、花火ね。すぐ終わっちゃうからね。まあ見て、江戸川って聞かれてる。思い出。あ、江戸川だったかな。なんかこう長い間楽しめないからね。でも花火のクオリティもね、なんかどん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 上がっててすごいなって。本当に。え、見たのちゃんと。いや、でもだからそんなお話してましたよ、一緒に。そんなことみじんも持ってないでしょ。でも、まあまあ、クルージングの花火も結構良かったじゃないですか。ああね、僕らなんだっけ、パリピのなんとかって言った朝のね、ニュース番組。ああ、何でしたっけ、ニュース番組は。ああ、なんて番組でしたっけ。あれ花火上がってたの。なんだっけ。ズーじゃなくて、そんな感じの。ああ、何でしたっけ。ポン
違うか。違うわ。Z のやつでしょ。 Z のやつですね。うん、あったあったあった。 Z ってやるやつね。のなんだっけ、その朝のニュース番組になんかたまたまね映り込んでたというか、私だけ映んなかったんですよ。あ、そうっすね。最初ランディさん映ってて、そうっすね。なんだっけな、ズーみたいな、ジップ、ジップだ、全然違った。ジップか。でも Z はね、のジップの朝のなんかパリピなんとか特集みたいなやつにね映り込んでましたけど、やってました。あれは花火も良かった。あ、花火見たんだ。見たよ、ずっとムービー撮ってたの。ムービー撮ってた派なの。いや、ムービー撮りながら見てた。みんな撮るよね。ちゃんと見てたの。見ながらムービーこうやって押してたよ。あれをさ、そのこういういいカメラでさ撮ってる親父がずっとこうこれ越しに、そう、わかる、見てさ、もったいなって思って。そう、わかります。それはそうですね。せっかくだよ。私ずっとこれ越しに見て、そう、うん、綺麗だな。いや、じゃあもう家でいいじゃんそれ。ね、ライブとかも生で見てもらいたいし、いろいろそういうのもそうですよね。見て花火とかもね、やっぱ生がいいですよ。 CM ちゃん、まあ夏ですから、はい、今年アミちゃんセクハラされたことあんの？セクハラありますよ。それあるやろ。だってあのありますよ。私瞑想しに寺行ったら寺の住職さんにセクハラされましたもん。マジで？はい、だから行くのやめました。そんなもうニュースになるレベルじゃん。まあ結構口のだから、そんな触りベタベタとかじゃないから。何セクハラされるんですか？いや、いつ男となんか会ったのとか、いろいろそういうの聞かれるんですよ。え、だ一人で行ったの？単品で。一人で単品で本堂の単品で一人で真ん中座って瞑想しに行ってたの。いや、一人でっていうのがやっぱそう思われたんだよね。いや、飢えてんのかな、うん、いや、だってこいつ一人で来られて、なんか飛びっこ突っ込んでんじゃないかな、ね、たまってんのかな、みたいな。二つ飛びっこかい、一人で来る女なんてね。一人でっていうのは、ね、それは自分にも非があるかもしれないな。うん、いや、そういう、でもめちゃくちゃ私、男っぽい、男装っぽい格好して行ってましたよ。それでもダメですか？いや、それ測りにはならないけど、要はね、一目で女性とは分かるわけだから。あ、一人単品でハゲ坊主のところに乗り込んだわけでしょ。うん、でも私は一人で終わった30分後ぐらいに来て、最後にちょっと終わりだよ、話しますの時に、なんかいろいろ言葉で俺鍛えてるんだとか、あの棒でビシッてやればいいじゃないですか。それはまあちょっとね。いや、だからそういう女性が多分いるんだよ、中には。だからそれね、10回に3回は引っかかるから、住職もやっぱ味を占めてるんだろうね。まあお坊さんはね、あとはお金持ってる方も多いですし、うん、なんかこうね、あとそういうなんかね、坊主ですし、なんかそういう、うん、なんかあるじゃないですか。いや、病んでる人が多いから、ちょっと言えばこう洗脳できるからさ。洗脳しやすいじゃん、もう一部格好の獲物じゃん。何の話してますかね。うん、ね、一人単品でそんな獲物ないよ。あ、そうですか、ね、しかも若い時に行ったんですよ。そう若い子が一人でさ、単品お寺か、でもお寺は分かんないですね。うん、それは住職も、あ、天の捧げ物だって思うよ。そこまで思うんですね。普段の行いが
ラッキーと神ありがとうって思ってるよ。いやー僕は ね、うち神社の跡継ぎなんですけど、毎日こうちゃんとお経読んでてよかったって、まあ、分かんないですねお寺は。いや来たこの貢ぎ物があって思うよそりゃ。思いますか。普段の行いの良さだね。それはそうなんかちょっとね探り探りな感じでこの子いけるかないけないかなっていう要は探りのトークだったんだよね。ああ、うん、ねそんないきなりね飲みに誘えないから。まあね、うん、そうですよね。探り探りであ飢えてきてんのか飢えてきてないのか、うん、探られたってことだね。だから嫌だから行くのやめて、うん、でも痴漢はされませんね。もうちょっと触れただけであすいませんすいませんすいませんすっげえ謝られる。ちょっとこう満員でぎゅうぎゅうの時とかに触れちゃうじゃないですか、うん、どこかしらは絶対に肩とかでも何でもで、そしたらもうめっちゃ謝られる。埼京線とかよく乗るから1号車とか。まあ今ねもう人生終わるっていうからね、うん、その痴漢とかにね間違えられただけで、はいはいはい、だからずっとこう、うん、男性はこう上手上にしてる乗ってるとかいう話はよく聞きますけどね。冤罪でもう人生終わるっていうからね。人生終わりますかね。いやその普通の会社員の人はもう、うん、人生が終わるみたいで、そのもうやってなくてもね。まあ僕らはじゃ関係ない話ですかね。うんねえだからもう逃げなきゃいけないんだってやってなくてもね。そこに行ったらねあの認めたってことになってしまうから、ね、うん、とんでもない話だけどね、うんうん、かわいそうだよ本当サラリーマンの人は。痴漢してる現場にも会ったことないから痴漢してるところ見たことない。あります痴漢されてる現場目撃したことはあるかもしれないけどもそんなそうなんですね。痴漢したって言ってもまあどれぐらいですか。学生とかの時に結構マジなやつじゃないですか。冗談かと思って。痴漢には入らないかもしれないけどね。そうですか。でも痴女とかもたまにいるんじゃないんですか。あと男性が男性に行く時も結構あるみたいですよ。へえー、気持ち悪いね。そうだから結構そういう男性にモテそうな風貌の人はよくあるっていう、触られるとか。でも怖いから何も言えなかったんで。普段は強いのに男に触れたらさすがに怖いっていう。怖いことありますかそんな触られて、ね、だからされたことないから分かんないんだよ。怖いからえってある。まあ怖いでしょ女性は、ね、女性はね、逆らったら何するか分からないっていうのがあるからね、うん、怖いですよ。痴漢で思い出したけどもこれ5分とかでね終わる話じゃない。もう壮大な話なんだけども、うん、8分ぐらいありますよ、うん、8分ぐらいある、うん、これをね痴漢でめっちゃ思い出したんだけども、そのまあ猫でね猫の種類でマンチカンっていう。ああマンチカン、うん、マンチカンってって思うよ、うん、思わない。まあはい、とんでもねえこと言ってるなとかさ、はい、ただの痴漢じゃないっていうかマン、もうそこ専門なわけじゃん。いや例えばね、シリ、ケツ痴漢とか、そういうこと、ね、シリ痴漢、うん、太もも痴漢とか、足痴漢とかあるわけじゃん。マンチカンに関してはもうさ、もう指入ってるやん。それはもうマンチカンって。そのマンなんすか。いや、いろいろあるじゃん。みんなさ、フェチというか、目的あるじゃん。ね、いや、まあ何も僕は知らないですけど。足とか、はいはいはい。ねえ、マンチカンって、指入れとるやないかっていう。いや、それをまた猫の名前で。ね。うんねってなるでしょ、マンチカン、はいはいはい、ね、言われるまで全く気づかなかったですよね、うん、気づかなかった、気づかないというか、そこ繋がらなかった、
でもさ、そのまあひね、足痴漢とかケツ痴漢がいる中でやっぱフェチっていろいろあるから、あ、これマン痴漢ちゃん、でもコメントにね、うん、フェチっていろいろあるから、もしかしたら肘痴漢もいるかもしれないね。でもそいつは絶対捕まらないじゃん、肘だから、まあまあ肘ですからね、ちょっと肘と肘こう、そいつにとっては肘痴漢だから、こう肘と肘、これもうやってるのと一緒のことなんそいつにしてみれば。そうですね、相手の肘と、あの憧れの相手の肘と自分の肘が触れる、こうもう入れてるようなもの、肘痴漢にしてみれば。だからそういう肘痴漢は捕まってないっていう事実もあるっていうことだよね。そのランディさん、肩痴漢とかさ、ランディさんは何痴漢だったんですか？俺はね、勝手に勃起するっていう、うん、だからあ、痴漢って？ん？痴漢、いや、痴漢、いや、当たるじゃん。あ、うん、だから、要は手は触れてないから、うん、まあ、たまにね、ここに当たることありますよね、うん、その定義がどこまでかわかんない、痴漢の、はいはい、だから勝手に勃起したものが勝手に当たるという、あ、それにその摩擦によってまたさらに勃起するという負のスパイラルという揺れるからね、うん、してですか、うん、ちょっと触れることで大きくなって、それによってまた触れる回数が大きくなるという、ね、これ痴漢になるのかなとか。でも自分が別にやって、でも何もしてないですかね、してないし、ね、生理現象です。相手も別にそう思ってない、何もしてないって言っても、まあ押し付けている感はあったよね、やっぱ学生だから、まあ、ちょっと避けることできますからね、うん、いや別に腰引けばいいだけなんだけども、なんなら腰出してたから当たる、もう気づかせようとしてたかもしれないね、うん、でもこれが痴漢に入るのか入らなかい、セクハラぐらいじゃないですか、うん、アウトです。いや完全にアウトなの、アウトじゃないでしょ、別にそんな手で触ってるわけでもないし。いや、これはアウトですけどね、うん、要はただ腰が当たってるだけだから、うん、ね、まあ学生だからやっぱもう完全に生きり立ってましたけどね、うん、相手 もう気づいてたんじゃないかな、まあ、気づかせようとしてたからね、うん、ちゃんとこう割れ目感を感じれるぐらい押し付けてたからね。押し付けたらアウトなのじゃあ友達の話ですよね、ランデさんじゃないですよね、友達がそういう風にしてたっていうお話ですよね、うん、どういう作り話ですね。押し付けたらアウトなの、そんなんだって押し付けたというか勝手に立ってんだから、うん、真面目な話しましたけど、でまた来週、今日は大真面目な、イエーイ、歌舞伎町にいる皆さん、こんにちは、ゆっくりでーす、アンタッチャブル柴田でーす、よろしくお願いします。なんで僕が言うのアプリフレッシュ内のナイトチューブチャンネルにて毎月第4金曜日放送、ネオからスライデー、じゃあ番組が盛り上げるための一発芸、よろしくお願いします。どんなに叩いてみたって何にも起こらない、イエーイ、見てねー。